久しぶりです、ミスターです。今日は久しぶりの解説動画、皆さんお待ちかね、キングヌードラマー関裕さんのドラムソロの解説をしたいと思います。約1分間のドラムソロの動画なんですけど、この中にめちゃくちゃかっこいい秘密がギャーッと凝縮されているんですね。なぜそれがかっこよく聞こえるのか、胸に来るのかっていうのを分かりやすく説明して、皆さんが音楽を聴くとき、そしてライブに行ったときなどに少し視野が広がるような、そんな解説動画にしたいと思っています。僕なりにコピーさせていただいた実演の動画もありまして、僕のドラムと本家様関裕様のドラムを聴き比べていただきながら、だからここがすごいんだ、ここがやばいんだっていう違いを皆さんにいくつかのポイントに分けて説明していきたいと思います。それじゃあ早速ですが、ドラムの方いきましょうか。レッツゴー。うん、はい、というわけでドラマー関裕のここがやばいポイント1、右足バズーカ、バスドラムでかすぎ問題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 。はい、これどういうことかというと、ドラムっていうのはこの右足で足元にある一番大きい大太鼓バスドラムを鳴らしているわけなんですね。このパターンで言うと、右足の2連打が多く登場します。ドドンドドンドドンというキックですね。これがね、関裕さんの右足バスドラムがバズーカみたいに音がでかい。このバスドラム、実は人の癖が出やすくて、プロの方でもこのダブルの壁にぶつかっているっていう方、実は少なくないんですよね。かくいう僕もそんな得意じゃないんですよ。なので公開処刑バリに比べて聞いてほしいと思います。公開処刑されちまうのは俺だが、もちろん。いきますよ、聞いてみてください。ドン。とにかくでけえっていうのもそうなんですけど、めちゃくちゃ粒が綺麗になっていて、これがすごい。こんぐらいの速さの2連打を右足で踏むのって、どうしてもですね、2打目の準備を、助走をつけたい関係で、1打目の方が若干弱くなってるんですよね、僕のキックは。口で言うとすれば、トゥトン、トゥトン、トゥトン、大半の人がこうなる傾向にあるんです。ところがどっこい、関裕さんのダブルのキック、もう一回聞いてください。どうぞ。わかります?バズーカを、ドドン、ドドン、ドドン。僕のは、ドドン、ドドン、ドドン。関裕さんのは、ドドン、ドドン、ドドン。だから僕が一番最初この動画を見た時の印象は、おいおいおい、バスのでかーだったんですね。音がでっけえのに全然いやらしくない、バシッとお腹に響くようなバスドラムになってますね。関裕さんって体自体はすごく細くて、実は華奢なんですよね。なのにあんだけのフットワークがこなせるっていうのは、もう日本人離れした体のバネ、インナーマッスルがめちゃくちゃ強いんじゃないかなと思いますね。これが一つ目でした。ポイント2、ここでも出てきた白日のビート、もはやこれはおなじみとなりました、石油ビートと名付けてもいいんじゃないでしょうか。これを日本のポップカルチャーシーンに持ってきたのは、もうこれ関裕さんが第一人者なんじゃないかなと。このビートですね、ビートの詳しい手順や背景についてはぜひ僕のこちらの動画、なんとですね、キングヌー関裕様から直接ありがたいご指摘をいただいた動画でもございますので、ぜひチェックしてみてください。ポイント3、ダンサーの血が濃い。この動画を通してより顕著に感じられるなぁと思うポイントなんですが、関裕さんはもともとダンサーの出身なんですよね。ドラムを叩いている手や足はもちろんのことなんですが、体本体の動き注目して見ていただきたくて、僕のバディと関裕さんのバディの動きに注目して見比べてみてください。ドン。
石油さんに少しでも近づけたいと思って意識的にビートに合わせて体を動かす意識はしてみたんです。ですがやっぱりちょっとね、石油さんのかっこよさ出ないですよね。あのもう体全体で溢れているグルーヴがビートにもそのまま乗っかっている。やはり石油さんがルーツとしているダンサーとしての血が濃くこのビートにも現れてるなぁと感じましたね。だからやはり皆さんが日々吸収してきたいろんなルーツっていうのはそのままドラムに出るんですね。これは意識しようとしたり真似しようとしても付け焼き場ではこの流れる血みたいなものはなかなかビートには出せないですね。これはやっぱり石油さんがやばいなと思うポイント3つ目でした。めちゃくちゃ大事です。ポイント4。右手と左手逆にするだけでこんなに変わる。まずは死のもの言わず、最後のフィルイン。さらにかっこよくて速い激しいフレージングなので、それはポイントになるやろなって感じかもしれないんですけど、実はそこじゃなくて、これね、ある秘密が隠されているんです。ゆっくりやるとこんな感じなんですね。何が普通のフィルインと違うか、感の鋭い人ならもう気づいた。実はこれ左手から始まってるんですね。やらない人からしたら、ああそうなんだ、左手から始めてるんだ、んそれがって感じかもしれないんですけど、これね、大変なことなんですよ。ドラマーは全てビートやおかず始まる起点は基本右手なんです。右手というか、まあ利き手ですね。ビート、いろんなレンダーをする際ほぼ全て右手から始まるんですよね。これをね、じゃあ左手に入れ替えてやってみてって言われた瞬間、幼稚園児以下になるぐらい左手から始めるって、これ事情が全然違うんですよ。勝手も感覚も全く違うことなんです。この動画で言っても石油さん全て右手から叩かれていますね。それをこれは左手から叩いていく。なぜかというと、このフィルイン右手返しで叩いてしまうとスネアとフロアタムの位置の関係上こうなってしまうんです。右手返しだと物理上どうしてもこうクロスしてしまってちょっと無理がある。なので左手返しにすることによってそれを解決する、そういったフィルインになってるんですね。物理的な制約を受けてフィルインが限られている場合っていうのも実はよく起きる話なので、右手と左手を入れ替えるだけで実はドラムっていうのはバリエーションがぐわーっと広がることって実は多いんですね。人によってはセットを組み替えたりするんですが、手順を左手から開始することによってそれをバリエーションつけていると、これまた恐ろしい秘密が石油さんのフィルに隠されていました。こんだけ語りがいがあるドラマーさんね、なかなかいないですよ。まあ一流のドラマーさんにはいろんな秘密やいろんなハートがこもって、あのかっこいい音楽や皆さんに伝わっていくようなエネルギーが詰まっているんだなというのが少しでも伝わったら嬉しいなと思います。もっとこんなの見たいとか思ったらコメントにぜひ書き込んでください。そしてなるほど興味深いと、面白かった、納得したって思ってもらえたら、ぜひ高評価とチャンネル登録をお願いします。というわけで見ていただいてありがとうございました。リースさんでした。またお会いしましょう。さらば。